現在の警報サイレンの原型は、音楽から生まれたという狂気の事実があります。18世紀のオルガン製作者が、音の音色や響きの研究をする過程で、空気を金属製の円筒に通し、それを高速で回転させることで大音量の音を発生させる仕組みを発明しました。この技術は後に、緊急警報用の音響装置として利用されるようになります。当初は音楽目的で開発されたものが、社会の安全を守る技術へと応用されたのです。音楽の音色実験が、私たちの生活に大きな影響を与える形で残っているのは、音楽と科学のつながりを感じさせる話です。ありがとうございました。